はい、スピリッツリーダーのアンパン和尚です。モスバーガーの、お世話になった時のですね、波動のお話をこの前にさせていただきましたけれども、当時ですね、江本さんもこういう、波動学のすすめというような本を出しておりますし、足立さんもですね、波動の法則というような本ですね、それから、小林正観さんも、波動の報告書というようなシリーズを出しております。非常にですね、波動ブームでして、波動って一体何だろうかということでですね、私もですね、当時波動のことを勉強しないとモスバーガーができないというようなことでですね、日本波動研究所というところでね、勉強をさせていただいてですね、上級までですね、行きまして、波動のことがですね、だいぶ分かるようになりました。そこら辺からですね、何と言いますか、私たちの目に見えない世界、そういったものにですね、だいぶ興味を持って惹かれて、そういう世界へですね、だんだん入っていくようになっていきました。その後のお話はまたしたいと思います。本日は以上です。よろしかったらチャンネル登録をお願いいたします。ありがとうございます。